Thank you. でも殺していい動物とそうでない動物がいるなんて勝手な話ですねためらう権利なんかない私たちは殺すために作られた兵士だからそうですね構えて 次の子だ前もっと腰を入れろ あれは《まさか動物の群れのリーダーが機械生命体だなんて》 全て倒しましたねあのロボットに知らせましょう mm-hmm あの動物を真似ていたロボットはい真似というより動物そのもののような行動をとっていた言われてみれば不思議ですね何か理由があったんでしょうか